中国で200万人がたった今避難を開始しました。日本時間12日未明、大型台風9号が中国浙江省に上陸。雲州市周辺で最大瞬間風速40メートル超の暴風を観測。高速鉄道や航空便は運休が相次ぎ、沿岸部の町は静まり返っています。異例なのは中国本土に1週間で2度目の大型台風上陸という点です。焦点は上海を含む超高デルタの半導体工場と電力インフラへの影響。サプライチェーンが止まれば日本の製造業にも部品供給の遅れが直撃します。日本も無関係ではいられない局面に入りました。